こうくしゃみです。おやちゃん自分のくしゃみにびっくりしてて可愛い。いつもびっくりしちゃう。なんか思ったよりもさ、声の威力が強くてびっくりしちゃう。そうだね。そうだね。よかった。ああ、よかった。よかった。真剣にくしゃみと向き合った時間でした。よかったです。